くりドラム講座フロアタムフレーズ。生徒さんの実力に応じた譜面作成マルチアングルのドラム演奏動画作成24時間フルサポート、初心者からトグロアミまで歓迎しているでおなじみのドラム教室スクルド講師の例です。今日はフロアタムを使った素晴らしいフレーズを伝授します。ちなみに先日上の動画でもフロアタムを使ったフレーズを伝授しました。おすすめの動画ですのでぜひどうぞ。では、譜面です。手足同時じゃなくてバラバラ、最近流行りのリニアパターン、いわゆる一つのリニアフレーズです。手順は KLRK、LKRL、 これの繰り返しです。譜面を見たら難しそうですが、実際は右手はフロアタム固定、左手はタム、スネア、フロアタム、フロアタム、スネア、タム、そうやって移動しているだけです。左手の移動にさえ慣れてしまえばあとは簡単です。では叩きます。格好よく叩くポイントは、右手のフロアタムは強く、左手で叩くタムやフロアタムは中くらいにしておくとフレーズにうねりが生まれて格好いいです。ちなみにハイハットも踏めると格好いいのですが、これは難易度が跳ね上がるので、俺様は豪のものだって人は挑戦してみてください。それらを踏まえてもう一度、左手の力の入れ具合に注目してください。簡単でしょう。では次、先日伝授したバケラッタ風です。バケラッタ知らない人は上の動画を見てください。譜面です。足が入ったバケラッタです。 RLRK の繰り返し。よくある失敗としてはバスドラムを踏むタイミングが早くなってしまってフレーズ全体が走ってしまう。ちゃんとバケラッタってなるように、小さい図をしっかりと感じること、16分音符の長さを感じることがとても重要です。最後のスネアはフラムにすると格好良さが倍率ドンさらに倍ってくらい上がります。フラムって何ですかって人は上の動画をぜひどうぞ。では、叩きます。ね、素晴らしいでしょう。巻き込み具合が格好いいフレーズですね。少しパターンを変えたフレーズもあります。譜面です。足を頭につけてバケラッタですね。ドンバケラッタ、ドンバケラッタって感じです。こっちは頭にバスドラムが来るからそのままクラッシュシンバル叩けて便利です。こっちも頭の16部休符をしっかりと感じてないとフレーズ全体が走ってしまいます。ドンバケラッタのですね、そこがめちゃくちゃ重要です。では叩きます。ドンバケラッタ、先日伝授したスケベドンに似てますね。スケベドン知らない人は上の動画をぜひどうぞ。では、最後、いわゆるゴスペルチョップスです。譜面です。手順は RLLRLK の繰り返しで、最後は RL、 初歩的なゴスペルチョップスですが、フレーズとしては32分音符を6で割ってるので、6連符なのか32分音符なのか、聞いてる方も叩いてる方もよくわからなくなってくるいやらしいフレーズです。左手のダブルストロークが続くのと、右手がハイハットとフロアタムの移動ってところが慣れてないと少し難しいですね。では叩きます。ね、簡単でしょう。フロアタム、フレーズも重要ですがチューニングもとても重要です。チューニングよくわからないって人は上の動画を見れば、今すぐ解決。今日からあなたもフロアタムマシンです。より一層フロアタム超人になりたい人はドラム教室スクルドまでぜひどうぞ。親切丁寧をモットーに、初心者からトグロ弟までドラムを伝授いたします。せっかくなので高評価ボタンも一押し。どうぞよろしくお願いいたします。ドラム講座は他にもたくさんあるのでぜひどうぞ。再生リストは概要欄にまとめました。毎日動画投稿しているのでチャンネル登録忘れずに、今すぐチャンネル登録ボタンを押しましょう。あなたの一押しが私の希望になります。それでは、いつもの言葉でお別れです。ね、簡単でしょう。